これダメ。これそうでしょ。ここダメ。それだ。次はインナーの吊り下げ。インナーの吊り下げ真ん中からね。で、他の人はペグ、ポールのあれにつけてたよ。カバーはこんなね。どうやるか、今説明して。中心持って。終わらねえぞ今日。終わらねえ。終わんねえ。だいぶちょっと先が見えてきちゃったから。絶好調だね。調子いいのか悪いのか。調子いい。絶好調じゃん。ペグダウン。いいの話して。話していいの？まだちょっとなんか。ちょっと。乾杯もう一回やってもらっていい？6待って。じゃあ皆さんお疲れ様です。はい、お疲れ様です。いいセッティングも終わりまして、はい。キャンプスタートとなります。はい。本年もいろいろお世話になりました。はいまた来年も一つよろしくお願いします。お願いします。乾杯。まだいい。冷蔵庫からもういやスタッフホールで出してもう食材全部入れちゃう。こんな感じ。もうここに入れちゃう。すぐにこれでも明日でもいいかも。なんでカモ鍋ですからね。カモスリ鍋。かけセリ。韓国セリーヌジオンだ。そう。韓国行ってアメリカでセリーヌディオンなの。セリーヌ。今日はセリーヌ。あとはなんだろう。全部袋に入ってるやつは全部。うどん以外は。これはおしんこ。大根とかそういうの全部あるでしょ。これどかさないとダメだ。これは半分ぐらい。いっちゃがこれはパクテリー。パクテリー好きだから。そう渡してあげて。
絞りだから。あ、ちょっと待ったわ。これごぼう油揚げの。ごぼうも入れちゃうよ。大丈夫大丈夫。いいよ。出来上がり。ニラとネギ。ワイルドにどうですか？あ、芋だ。中ほどに入れたかったね。ああね、そうね。同じだったね。半分ぐらい。これも転がってあとだな。肉入るから。出してでいいよ。出してじゃない。肉は出して。全部入れちゃっていい。全部。汁物だから。水入れてから具材入れると具材が入んないから。ああ、そうそうそう。具材を入れるのがメイン。これは焼きね。これなんだ。これ食べ。カリちゃんの食べ。だね。だね。だね。こっちのところいいよ。これパクセリじゃない。パクセリじゃなくて春菊。春菊。パクセリで、しゅうちゃん、網。これ一回崩しちゃうから。しちゃって火ついてるからな。生かしとかないと。それがちゃんとしたやつな。大したことねえな。どの辺があれなんだよ。単純にお前スキー用の手袋じゃない。熱いな。おめえに言われたくねえ。絞り出しか。絞り出しはい、お待ちしたらいい。はい、お待ち。はい。おうよ、おるのおいで。正直ごめんね。アウディ英語だっけ？なんだっけ？アウディじゃねえや。うわ。こんにちは。こんにちは。世界の
仙台だよね。宮城新宮。お、レイズそう and there with garlic. yes Only. yes ああ、なんかそんな動画あったな。もこみっちゃんですよもこみっちゃん外人もいいんだ、もこみっちゃんみたいな。あいるのいる。おお。砂利が。ソーセージすでにここ落下してるからいいね。じゃあ行かせていただきます入ります入りますいやいや立っちゃってるおいいねガーリックあ一緒のおお、ひろちゃんがいるから全然大丈夫でしょ、焼きなんて。うわじゃあ食べてよはい乾杯いいからそういうことしなくてすごいあったかい。もっとしね火がさ長くどう？一個取る。こっちまんべんなくね。いやこの状況でロジまんべんなくね。まんべんなくもないもないわからねちゃんとその中でもまんべんなく。なんか偏ってない？えうるせえ大丈夫じゃあ食ってみる？ちょっといただきます。いただきます。セリ鍋。セリ鍋ね。鴨セリ。鴨セリ。
おお、セリのやっぱりうまい。これ間違いないね。鴨の脂も出てるね。うまい。セリがすうまいな。美味しい。意外とパクセリの存在がないんだよな。いや、あるよ。あるある。だから多分お前ら春菊とか勘違いしてる。あれ、どうかな。えい。まあ春菊もあるか。えい。ありがとうございます。おちおきだよ、正直。正直や。もうちょっとこうやって普通にこうなって。全然ダメ。なってないよ。逆さに開けちゃうことがダメなんだよ。全部ダメ。そこがダメ。謝らさいよ。ちゃんと謝だよ。ダメでしょだって。こうなっててこう普通に開けただけなんだ。それどっちが上か見なきゃ。お前見んのか？見るよ。炭は見るよ。次は見るけど、なんなのもう。炭だけは見る。はい、待って。俺？お前吹きの上であんな音蓋してたのに。お前。木の上で。俺も。一緒だろ？まあ俺も一緒なんだけど。 MVP が一緒だろ？俺も一緒なんだけどそれじゃねえ。今のはもう全然揺れてません。戦場ではありません。ね？大地でしょ？大地。普通にこうなってて。いや、なってたらどっちが上だろうって、やっぱりほらオープンしたらビニールはね開いてますかが大事じゃない。しけっちゃうんだよ。うさいね。探して反抗期。だろ。孫悟空。だから次気をつけてよ。何？次気本当だよをつ。ければいいよ。冗談じゃないよ気。をつける？気をつけますよ。ならいいよ。じゃあ今こうだね。なってるね。福ちゃんの方が吹き込んでんだよ。今こっちだもん。でかいのが。でっかくなってきた。巻きの感じといい。何かね、俺もとろっ斜めってあり。じゃあ乾杯。はじゃあ、だって毛布も来てるよ、あった方は。今来てる。じゃあ乾杯の挨拶。い。ああ。はい。2021。はい。まあいろいろありましたけども。はい。みんなで何回もまあまあ結局なんですかね。なんだよ、なんでよ。まあ結局なんでしょう。なんでしょうじゃねごめんなさい。えよ。だい。ちょっとなんだろうね。シャキッと。シャキッとちょっとっていうか、徳光ちゃんもう一回ちょっとカットで。カット。はい。シャキッとした。カメラ入ります。3、2、1、9。はい。今期はね2021。まあ荒波ですね。荒波、釣りももうカット。もうね荒波はい、乾杯。Congratulations。じゃあうまく言えればよかった。考えとかない。いやさ、ボタンさ、届かねすいません。え。届かねえんだよ。あ、届いた。